な音が聞こえてきました。一体誰のいびきと思ったら、黒田さんこそ不審です。みんな早く早く起きたい。無事のメイコ先生が叫びました。むにゃーむにゃー、あれれ、そうなん、怖いよ。大丈夫よ、慌てない。毛布や枕で頭を守って机の下に行くのよ。Thank you.